どうもこんにちは。シフトやるぞ。コートサガです。今ですね、なんとですね、インフルエンザでございます。4日前ぐらいに頭が痛くなって、で、今日、4日前に頭痛くなって、今日っすよ。今日病院に行ったんですよ。ほんじゃあね、鼻にね、なんかね、ブスってさせて、ブチュクチュク、ブスってされたわけですよ。その時に僕はふと思いました。こう、ぐちょぐちょされてる時にですね、くしゃみ出そうになったんですよ。僕は、もう、で我慢したんですよ。だからくしゃみせずに済んだけど、それでくしゃみ我慢できんやつ、多いやろ。そいつらに教えてあげよう思います。そう、くしゃみの止め方は。では、まず準備するものは、こちら。はい、こちらですね。ティッシュ。ティッシュ。ね、このティッシュの使い方は十分ご存知であると思います。でね、くしゃみの止め方は知らない人も多いと思います。そこで調べました。一番いいのはやっぱくしゃみをすることがいいらしいです。1秒でくしゃみを止める簡単な方法。はい、まず鼻の下を強く押さえる。加トちゃんってこんな感じでカット結構強めに押さえる。次はツボを押す。はい。で、最後の方法が、強い光を見る。鼻から一気に空気を吸い込む。はい。ここです。ってことで、早速、やってみよう。そう。やらなければ始まらない。さあ、この紙のティッシュを丸める。できました。じゃじゃんじゃんじゃじゃん。じゃじゃんじゃんじゃじゃん。ドロロロ。はい。名付けて。一つ目の方法、加トちゃんペ。結構強めに加トちゃんペをします。止まりました。完璧に止まりました。ということで、次の方行ってみましょう。これですね。第2号機を作ります。2号機。はい。釣り割りみたいな。じゃあ、やってみましょう。アホかい。じゃあね、ラストの方ね、鼻から一気に空気を吸い込むという方法ですね。
思いついてしまったんだ。そうだ、これらを全部一緒にやればいい。そうだ、その手があったか。やってやろうじゃないか。ドローティーシ。さあ、最後の挑戦。すべてをやってやろうと思う。そうだ。練習。オッケー。やってやろうじゃないか。第3号機完成。もうちょっとなってきた。じゃあ行こう。もう行ってる。動画見てくれてありがとう。Twitter フォローよろしくな。チャンネル登録もよろしく。